こんにちは、音楽家の吉田茂です。馬来ちゃいますね。今回はゼルダの伝説シリーズでもおなじみのこちらオカリナですねをご紹介していきます。まずは開封動画からご覧ください。はい、じゃあオカリナ開封していきます。おお、結構こう重いですね。陶器のような質感、そして何ですかこれは、ストラップですかね。ね、まさかこれアクセサリーとしても使えるみたいな。とすごいケースも、ソフトケースですね。と、はい、こんな感じの中身となっておりますね。はい、入門書みたいなのもついてます。はい、あ、これ裏面も穴開いてるんだ。はいはい、いろいろ説明書があります。はいはい、これ優しいですね。はい、じゃあちょっとこのオカリナについてご説明していきますね。僕もねオカリナ今回初めて、吹いてみたんですけれども、このオカリナ種類がいくつかありまして、こちらのオカリナはアルト C 管といって一番一般的なオカリナだそうです。でアルト管、ソプラノ管、バス管といって3種類ありまして、その中にさらに C 管、G 管、F 管といった3種類があるそうです。指で押さえる穴はこちらね、見ていただいた通り、表に10個ありまして、そして裏に2個あります。はい、ここの押さえるとこはここですね。はい、ここ音出るところ、一番低い音でラで、一番高い音でファですね、といった音域になっています。音符の押さえ方についてもこの入門書がこちらね、開封動画でも見たようについてましたので、こちらにね、はい、押さえ方も、運指表も書いてありましたので、こちらね見て、あと吹いてみると結構簡単に吹くことできました。はい、まあ吹けば音が出るので、基本的にはこちらのオカリナね、結構簡単にね音出るので、とっても楽しい楽器だなと思います。はい、で1点注意点というかちょっと不満なところがありまして、まあこれね安いんでしょうがないかなと思うんですけども、ちょっと音程チューニングがちょっと微妙な音があります。これ多分ね個体差あると思うんですけれども、はい、まあ一人で演奏する分には全然ね構わないんですけど、まあなんか他の楽器と合わせたりとか、なんか僕の場合とか打ち込みと一緒にねやる場合とかが結構苦労しそうだなと、はい、思いました。まあもっとねこうチューニングが正確なオカリナ、はい、まあちょっとこのオンライフだと3000円台までなっちゃうんですけども、はい、おすすめのオカリナありましたらぜひ教えていただけるとありがたいです。はい、じゃあ僕が冒頭で吹いていたエポナの歌、ゆっくり演奏しますので一緒に演奏してみましょう。でこちらに運指どんな風にこれね押さえなきゃいけないかについても図も出しますので、何回もまあ見て練習してみてください。3つのね音程しか使わないので、何回か練習すれば必ず吹けるようになりますので、ぜひ一緒にやってみましょう。はい、最後まで動画をご覧いただきありがとうございます、ね、オカリナね僕人生初めて吹いてみましたけど、すっごい楽しくて、まあ、もう時のオカリナの曲ねもっとどんどんね吹いていきたいなと思いました。皆さんのお好きなゼルダの伝説の曲もコメントで教えてください。他にもねこういう楽器紹介してほしいとか、まあ、オカリナでこういう曲吹いてほしいなどリクエストがありましたら、ぜひコメントまでお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。